こんにちは。365日レトルトカレーを食べ続けるおっさんです。今日は変わったカレーを食べてみたいと思います。和歌山小南農園のみかんカレー、みかんカレー全く初めて耳にしました。みかんの果汁と果肉を加えてじっくり丁寧に煮込むとフルーティーでスパイシーな大人のカレーに仕上がりました。ということで一体どんな味なのか早速準備したいと思います。和歌山小南農園のみかんカレーが出来上がりました。柑橘系の匂いが漂ってきます。今からいただくんですけど、みかんカレーと聞いた時に小南農園さんには申し訳ないんですけど、きっと美味しくないだろうなっていう、まずそう思いました。実際これ香りの方が柑橘系の匂いとカレーの匂いが混ざり合って何とも言えない香りです。それではいただきます。みかんです。予想以上にみかんの味が強く出ています。ソースにみかんの果汁が入ってますし、このように見えますかね、みかんの果肉も入っています。オレンジジュースですね。残念なんですけど、やはりご飯とは合わないです。なんでしょう、オレンジジュースだって言ったんですけど、辛みがあるのでオレンジジュースそのものっていうわけではありません。分かりやすくは言えないですけど、オレンジジュースとカレーが合わさったもの、まあその通りな感じの味です。小南農園さんのみかんはきっと大変美味しいんだと思います。ただみかんをカレーにしたのはどうなのかなと、正直やっぱり美味しくないです。完食しました。ごちそうさまでした。食べ終わって口の中に残ってるのはカレーよりもみかんの味です。はい、それではまた明日お会いしましょう。さよなら。現在のランキングをどうぞ。